犬の嗅覚は人間の約40倍敏感なのだ。しかし実は犬は鼻を使うのが得意。とはいえ色を区別する力は極めて低いのである。犬はピコピコ音のするおもちゃを好むのだ。これは犬にとってその音が小さな獲物の鳴き声に似ているからなのである。犬は感情を理解する能力が高いのだ。実は犬は人間の顔の表情を読み取ることができるのである。犬は感情を読み取る天才なのだ。なんと飼い主の表情を見てその感情に応じた反応を示すことができるのである。